どうも、こんにちは。今回はですね、鏡山に来ています。前回ですね、階段1万段、登れるのかっていう挑戦をしてきたんですけど、今回は鏡山をすべてロードで登ってみたいなと思います。ここはですね、車で山頂まで行けるんで、そちらのコースから今日は走って登っていきたいなと思います。それでは行ってみましょう。ではですね、この虹の階段の登り口に車を止めさせてもらってスタートします。虹の階段から1キロ弱でこの立派な鳥居のところに着きました。鏡山と書いてますね。めちゃくちゃでかいです。でここからずっと上りをロードで走っていきます。さあどんどん高度を上げていきます。雪岳も見えますね。今日も30以上あるんでこういう日陰はありがたい。綺麗に雪岳が見えます。こっから見るとすごく綺麗な円錐形に見えますね。カーブ16分の7。今3キロ経過しましたが、上りに入ってからだいたい1キロあたり6分45秒ぐらいで登ってます。だいぶ登ったな。16分の12、あと4つ。よし、ラスト16分の16カーブ。綺麗な公園のようになってますね、山頂は。山頂まで 5.1 キロ、時間が33分20秒。いやー、きついな。松浦さよ姫、後ろには展望台。夏の空、ちょっとした売店もありますね。あともちろんトイレもあります。せっかくなんで山頂の池をぐるっと回ります。さよ姫橋かな。鯉も泳いでますね。さあダウンヒル始まりです。まあ、ちょっとのんびり下りたいなと思います。ということで虹の階段登山口に戻ってきました。タイムはですね57分55秒、
ちょっと山頂は時計止めてました。で、距離が 10.25 キロですね。なんで、まあ、ここの虹の階段から山頂まで、ロードで行くと、ちょうど10キロ往復ですね。なんで、まあ、走りやすい練習にもってこいのコースかなと思います。あとですね、山頂はとても絶景で、唐津市内、唐津城まですっきり見渡せます。なんでですね、山頂まで車で行けるんで、まあ、足が悪い方とか、そういった方でも気軽に絶景を楽しめるポイントかなと思います。ということで、今回の動画は以上になります。これからもですね、いろんな動画上げていきますので、よかったらチャンネル登録と高評価をお願いします。